遅くなってすいません。私から冒頭申し上げることはございません。質問があったらどうぞ。はい、どこ、誰？朝日新聞の山本です。また朝日か。菅総務大臣が提唱されましたふるさと納税という議論がですね、浮上しておりますが、知事はこれについてどうお考えでしょうか。ふるさと納税なるものね、まだ詳細存じてませんがね、地方税ということで考えるのはおかしいね。住んでいるところでね、やっぱりいろんなその行政の利益をお益している人が地方税払うわけですからね。その住民税をね、自分で生まれて、それからまあ人によって転々とする人もいるでしょうし、ね、遠く離れたところないこと住んでる人もいるでしょうけどね。つまり何をもってふるさととするかっていうのはね、人間のセンチメントの問題で、法律で決められるものではないし、それがね、税金で住民税という形で払えるのは極めておかしいですな。その、まあ、主張をですね、まあ、対抗手段といいましょうか、具体的な行動として何か考えられている部分というのは今のところございますでしょうか。ありません。もっと他にいろんな問題出てきそうですからね、それに対する対抗手段考えてますけども、そのふるさと税ってのは聞こえはいいけどね、税の体系としたらまあナンセンスだと思うね。僕別の問題というのは法人二税の問題であるとか。そうですね、それから法人二税、そうですね、それからまたいろんなもの出てくるでしょう。まあ、菅大臣が言ってることと、それからどういうのかな、尾身大臣が言ってることかなり違う部分もあるけど、まあ、東京に対する収奪というのかしら、あれはそうとしか取れませんがね、いずれにしろね、税の税収の上での格差ってのはあるでしょう。しかしそれをもってそのままね、これは財政上のですね、格差とは言えませんよ。すべき努力を東京都と同じように下の、要するにその格差を唱えている各自治体が、例えば人員の整理しましたか、歳費の節減しましたか、国だってやってないじゃないの。それでね、すべき努力も内部努力もしなきゃ、東京は必死になってきて、2万人人手足に8000億歳出を切りましたよ。そういうこともしないでね、それ で生じてきた、ね、財政上の格差をね、東京は富裕だ富裕だって自分たちはピンチだと言ってね、それをそのままなんか税収というものになぞらえてね、差があるあるってのは私は非常に乱暴になろうんだと思います。そこら辺とはっきりあなた考えた方がいいね。はい、次どうぞ。メイクテレビ中村です。すみません、今のふるさと納税制度のことで関連してたんですけど、今度の参院選に向けて自民党さんの方で公約に掲げたいというような方針を掲げているようなんですが、まあ、それについてその自民党にこう異議を申し立てるとか、その辺そういった考えはおありでしょうか。まあ、具体的に出てきたら私は反論しますがね、まだ詳細知りませんから。はい、他にどなたか。毎日新聞社の中村といいます。よろしくお願いします。2つあるんですけども、まず最初が参院、清水谷宿舎の移転問題について、党の風致地区への移転が計画されてますが、毎日随分先走った報道してるけど、全くそんなものはですね、党としては判断して許可もしておりません。詳細も聞いておりません。あまりフライングしない方がいいよね、人騒がせで。都はですね、要するにその民間による自主的緑化部会とかを立ち上げて、その緑化に熱心に、ちょっと緑化増えない、もっとはっきり言って言うか、緑化を進めていこうとしていると思うんですけども、今後ですね、都が国に対して大幅な変更を求める可能性はありますか。いや、だからそのプランの詳細は聞いておりません、まだ。それについてですね、党も判断する討論もしておりません。しかしやっぱり一部の地権者ではね、なんか、がら空きになってて物騒だからね、しかるべきものを立ててくれという要望もあるように聞いてますけどね。じゃあ2つ目の質問ですが、新島と神津島
でですね、都の職員に対する官官接待の問題が判明しました。その中で神津島の村長さんが知事に対してそのお歳暮に伊勢海老を送ったというふうに話しているんですけれども、知事は神津島の村長から伊勢海老をもらっていますか、またそのコーヒーでそれを買ったというのを知っていましたか。コーヒーで向こうが買ったかどうか知りませんけどね、時々なんていうのかな、東京名産の、ね、その農産物とかね、魚をいただいたりしますがね、まあいちいち誰から何が届いたか覚えてもいないしですね、たくさんいただいた時には秘書室で分けてもいるしだね、それからたくさんお魚もらってもね、とても食べきれるもんじゃないし、人に差し上げたこともありますけども、そうすると もらった伊勢海老はお返しはしてはいないということですね。は返却するというか、いやもらったかどうか覚えてないね、そら返すってことありますか。何が返すんだ。いやもらったものを返す、お歳暮にもらったものを返すっていう。だってお歳暮ってのは悪い習慣じゃないじゃないの。じゃ あんまりそんなことで明確に立てない方がいいよ。食べたかどうかあんま覚えてないです。覚えてないね。それからうちだってやっぱり家内と知りませんからね、さいちいち生のものって料理もできないしね。はい、どうぞ。東京 MX の富田です。3人の副知事が刷新されましたが、3人の副知事が刷新され新体制がスタートしましたが、何を重点的に進めていきたいとお考えでしょうか。いや何もかにもじゃないですね、去年の、ね、暮れに発表した、まあ、ワンディケード10年先の東京の設計図があるわけですからね、それを実現していくために私は、まあ、参戦されたわけです。この4年間はその基礎作りをしていく、それを着実にですねコンクリートを打っていくということですな。はい、すみません、関連してなんですが、4人目の副知事の人選の進捗状況はいかがでしょうか。これなかなか難航してますね。これからやっぱり国とね正面衝突して喧嘩することは出てくるかもしれないけど、私よりもですね明晰で論の立ってですね説得性のあるそういう論客を、しかも政府に非常に影響力のあるような人物を探してますけども。はいはい、随分言うね今日は。どこから行くか。読売新聞の山崎と申します。先ほどのふるさと納税の件に戻ってしまうんですが、はい、全国知事会の方でもですね、国に対して、提案するその、地方税制改革原案の中にこのふるさと納税を検討すべきだという意見が あるようなんですけども、知事会の中で知事がご意見を言うような機会ってことあるでしょうか。18日に決定するという話もあるようなんですが、全国知事会で、はい、ああそしたらやっぱりそれはそれなりに東京の発言しなくちゃいかんでしょうね、異論を述べるなりですね。それからそのどういう形でふるさと納税なるものをねその行うのかね、つまりそれは国税として行うんだらまだ要するに一種の寄付行為で何ていうのかな、納得できないことないけど、その住民税っていう地方税の形でやるってのはおかしいと思いますよ。要するにそこに住んでてね、行政の応援をしている、つまり利益を得ている、例えば水を水道で、ね、使っている電気ある、あるいは町によっては治安が非常にいいとか悪いとかで、ね、そういった問題のね、その受益者がですね、私は住民税払うべきものだと思うけどね、私はずっと昔そこで生まれたから、今、故郷が貧乏しているからね、その分をどうのこうのって、そういう形の私、税法ってのはね、国がそれを考えて寄付行為としてやるなら結構ですけどね、地方税と住民税として行うのはおかしいと思います。それは関連ではその、原案をまとめている知事会のトップの麻生さんが、うん、再度会長に立候補されて他に立候補する方がいなくても投票再選されるようなんですけども、先日お伺いした時には、前任の梶原さんとはかなり体質が違うというところで知事の評価終わってらっしゃいましたが、改めてそのどういうところが体質が違うのか、知事自身は麻生さんをどう、麻生さんのその知事会をどう見てらっしゃる。梶原さんに比べてやっぱり国の言うこと聞いてるね、
梶原さんは梶原さんでね、割となんていうのかな、こう、県知事の立場でね、いろんな主張をしようとしたけども、それに比べると非常にマイルドになられましたな。その印象です。具体的にこういう道路が気に入らないみたいな。まあそれは具体的には気に入らないね。あなた方もそれで、そしたらやっぱりあれだ、私の言うことを踏まえて、あの全国知事会傍聴されたらどうですか。わかりました、はい、ありがとうございます。はい、どうぞ。フジテレビの勝本です。あの一つ、参院議長の扇千景さんが、うん、あの今期をもって引退をするということを表明されました。あので知事も、まあ、長年いろいろなお付き合いはありだったと思いますけれども、うん、この引退ということについてはどういうふうに受け止めていらっしゃいますか。やっぱり年齢ということでしょ。まずやっぱり70歳というね。そうじゃないの。ご本人はあんまり年齢ということは直接はっていうことをおっしゃってみたいです。 それも側聞しましたけどね。それからまあやっぱり議長まで務められたんですからね。あのいわゆるタレント議員と私も言われましたけど、その中ではね、まあ、一応三権のですね、要するに一権の長を要するに務められたんでね、まあ、あの政治家としては自分のことをされたというそういう自負もおありだろうから、あの私はなるほど、あのうまいタイミングの引退だなと心から祝福したいし、労をねぎらいたいですね。国交大臣の時もね、あの2人で合議して凍結されていた外環道のですね、凍結解除してくれましたしね。そういう点では割とそこらの男の大臣なんかよりもずっとテキパキものが進んでたね。私はありがたかったし、まあ、あのご本人としては政治家人生の中であの例えば初の女性参院議長ですとか、あの宝塚出身のその議員さん初とか、あの、まあ、初という冠がずっとついて回ってっていうようなことをおっしゃってますけれども、うん、その外観の凍結の時は、まあ、知事にとっては非常にこう大きな思い出といいますか、一緒におやりになった仕事っていう思い終わりなんでしょうが、それ以外になんかあの、うん、思い出話といいますか、何かありましたら。彼女にとっての最後の選挙になったのその前の選挙だったかな。私が知事になってからのことですから、うん、最後の選挙になったのかな。あの時周りが非常に冷たかったね。彼女の属している政党は自民党じゃなかったですね。あの時は非常に冷たかったね。僕はだから一生懸命応援に行きました、すいません、もう一つあります。あの羽田空港の話なんですけれども、うん、あの国際化についてなんですが、うん、あの政府の規制改革会議でもそうですし、今度あのアジアゲートウェイ戦略会議というところでも、うん、あの国際化に向けてその近距離の便だけではなくて、例えばそのホノルルの便とかもう少し遠いところの便も需要が高いところは、認めようじゃないかという方向で今議論が進んでいるみたいです。全くその通りだと思いますね、うん、今言ってるみたいな近距離だけってナンセンスだね。せめてやっぱりですね、 ASEAN の諸国まではですね足を伸ばすべきですね。それじゃなかったらね、あのこの時代にマッチしたね、要するにオープンスカイとかね、そういう政策がなりませんよ。せっかく羽田をですね、ランウェイをもう一つ作って国際化24時間使える空港ですからね、それも活用しようという時にね、何に気がない人が何を思ってるか知らんけどね、今言われたみたいなごく近距離に限りなんてナンセンスだと思うんだ。つまりそのね、空のアクセスっていうね、この平和な時代のね経済競争の中でのね国力の維持のための必要性っていうのも文明論的に分かってないバーが言ってることなんですよ本当に。で、あのそこら辺その官邸サイドと国交省サイドでかなりその意見の隔たりがあるようなんですけれども、まあ、その国交省のスタンスについては、まあ、今おっしゃこれね、やっぱりね成田の問題が絡んでて、要するに千葉県に対する十分遠慮もあるんですよ。しかしね、もうそんなことをいちいち斟酌している時代じゃないしですね、千葉県にはいろいろまあご迷惑もかけてきたけどね、それなりのなんていうのかな、あのコンペンセーションというとおかしいけども、例えば東京でエネルギーをそのセーブするための夏時間ができない理由って何かあったら成田ですよ。あの騒音問題ですが非常に鋭敏になってるもんですからね、10時後飛行機が離発着できない。そのためにね、日本はですね先進国の中で唯一そのデイライトセービングタイムを設けられないんで、まあ、こういう気遣いまでしてきましたけどね、それも含めてね、まあ、千葉県もなかなかこううるさい県だから、まあ、そういうことの兼ね合いでしょうけどね、
それがいつまでも続くもんで、続くべきものでもないしですね、当然羽田はですもっと遠距離に飛行機を飛ばす大事な大事な国際空港になるべきだと私は思います。はい、どうぞ。東京 MX テレビの大森です。賛否が分かれる赤ちゃんポストのことでお伺いしたいんですけれども、知事、赤ちゃんポストについて。赤ちゃんポストって僕よく分かんないんだな。子供をですね、育てられないとかさまざまな理由でこう熊本県の病院に設置されたんですけれども、その子供をポストの中にですね入れまして、そうすると病院側がその子供を預かるっていう、赤ちゃんを預かるっていうシステムなんですけれど、まあ、それでその、ね、育児放棄、え、育児放棄でそれとまた適当な時にお母さん取り戻しに来るの、来ないの、要するに捨て子というところで、まあ、批判の声もあると。殺すよりはそれはマシだろうけどね。だけどまあ情けない時代になったと思うね、それはね。それからもう一点ちょっと質問があるんですけれども、うん、知事 DC 特区、まあ、以前も会見で質問ありましたけれど、うん、この構想について説明を受けられたようですが、DC 特区って何ですか。要するにワシントン並み の特区に東京するっていうの、まあ、猪瀬さんなんかもそんなこと言ってるみたいですけどね。私はね、それも一つの僕は案になって出てくると思いますね。やっぱり東京っていうものがね、集中集積しすぎていてね、それで、まあ、これにわかに変わるもんじゃないでしょうけどね、別に私特区制度に賛成ってことじゃないんですよ。ただそういう論は出てくると思う。例えば亡くなったけど諸井君がですね、そっちの座長ですか、委員長やって、私の意見聞いた時もその話が出ました。やっぱり発想の一つで当然出てくるだろうな。それで道州制、道州制って言われてますけどね、これは批判ではないんですよ。だけど非常に親しいですね、神奈川県の松田君なんかもね、首都圏の道州制ってことを考えてるみたいでね、私はね、それは成就するなら神奈川県最後の知事でいいとまで言っているけども、これ道州制って形が進んだ結果ね、今の東京とその埼玉県、神奈川県、千葉県がその、ね、合わさったですね、それが一つ その地方のセクターになるというのは絶対にありえないと思う。それは国の中に、ね、非常に大きな同心円を作る形になってね、そのコントロールというのは もっと難しくなるしね、私はやっぱりそういうことは多分実現しないと思いますね。むしろその代わりにですね、23個を特区にするとか、もっと違う形で、まあ、一緒の天領のようなにする。ただ、それをコントロールする首長をね、どうやって決めるか。ワシントンなんか昔はね、一緒の直任官だったけど、選挙制度にしたらずっと歴代 のアフリカ系アメリカ人の首長になって、その中の一人はなんかね、麻薬までやりだしてですね、とんでもない事件がレーガンの頃起こったけども、まあ、日本ではそんなところありえないでしょうが、ね、ただね、それをそのアメリカが最初やったみたいに直任官のような形にしてスタートしてもね、政府がくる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 変わるときにですね、一体どういうサイクルでね、その直任官を決めるのか、任期を期して決めてするのかしないのか、政府が変わったらですね、今の大臣みたいにくるくる変わるんじゃね、同じ政府の中でも1年で変わるんじゃね、これやっぱりとてもじゃないか、そのいかになんていうのかな、特区としてそれを区切って小さなものにしてもね、東京の集中集積っていうのをコントロールできないと思いますね。1年や2年で、まして半年で変わる大臣なんかはね、ざらにいるんだから。だからその特区化した時のね、首長というものをね、まあ、何と呼ぶのか、市長と呼ぶのか、知事と呼ぶのか知りませんけどね、それがつまりどういう形で身分として保障されるのか、難しい問題いろいろあるでしょうね。また他にない、どうぞ。政府の教育再生会議というところが、親学と言われるものについての提言をまとめる予定だったんですけれども、それがまあ家庭内のことに立ち入りすぎるんじゃないかということで提言を発表することを取りやめたんですけれども、例えば子守歌を歌いましょうとか、母乳で育てましょうとか、あるいは早寝早起き朝ごはんでしたかね、まあ、そういうことを提言する予定だったのを取り下げたんですけれども、知事は例えばその国としてあるいは行政としてそういうことを指導していくことについてはどう思われますか。
私は今のね子どもの教育しつけの後輩の原因というのはね決して子どもの責任じゃないし教育の制度の原因も少しあるかもしれんけどやっぱりそのそういう子どもを産んだ親としてのですね責任の所在が非常に曖昧になってきてね昨日もねあるその組織の保育園の、大会に出てきましたけどもそこでその幹部が言うことには若いお母さんが子供を預けに来てうちではなかなかとてもしつけができませんからここでよろしくお願いしますとそういう前提で子供を預けられても困るということをはっきり言ってましたがね、まあ、そういう親ばかりになっちゃったんだねばかりとは言わないけどねこれはねまあ政府が主導して、今あなたがおっしゃった具体的なことを決めるというのはね、まあ、ナンセンスというか情けないというかしかし小学校になって先生がねある意味で聞き化してね週に1回はお母さんの作ってくれた手製のお弁当を貯めることで、ね、子供とお母さんのコミュニケーションを図りたいと思って決めたらね昼飯作るのめんどくさいお母さん子供に何持たせたかったらカロリーメイトだって先生はね唖然としてねとにかくまあ、よしあしだと思ってそういう行為をやめたって言いますがね、まあ、そんな時代になっちゃったんだねやっぱりねそういうものまあ、もうちょっとまともに直すためにどうしたらいいかってことは、まあ、山崎正和がね今更道徳教育なんてしょうがないというか投げたみたいなことを言ってるけどもねさ昔のね教育長校の復活なんて誰も望んでないと思いますよただやっぱりそれ全くしなくて済むのかしないのかってのはねこれからやっぱり国民的討論にさらされるべき問題と私は思いますけどはいどうぞ朝日新聞の寺西と申します。来週から の気候変動サミットへの出席なんですけど、はい、これそこで出席して東京 その環境都市としての PR というのはそのオリンピック招致にどんなような影響があるとお考えでしょうか。まあそれは少しは影響あるでしょうね。しかしそのために行くわけじゃありませんから。環境問題もね、その IOC がですね候補地決める一つの大きなアイテムだそうだからそこでその東京のやってる努力を主張しますしですねそれからかなり大きな問題でね世界全体が水不足になってきてるんですよ。でねこの時代にね東京はね注水ってもののねこう利用って非常に進んだ技術を持ってますしねそれから水道も非常に完備してるから漏水率が東京は 3% ぐらいですか普通の国がやっぱり20数パーセントってのが論外な話でね東京の規模でね他の国の大都市並みに 24-25% の漏水があったらね 400-500万の都市がね要するにその水の供給を受けるぐらいの水ってもね他の国はね漏水でこう要するに無駄に流してるっていうのは技術的にも反省すべきことだと私は思いますけどねそんな話もしようと思いますよ。はいどうぞ。NHK鍋です。大都市圏 の排気ガス対策を強化する自動車の PM 法の改正案が今日成立したんですけれども知事としてどのようにこうその、評価していらっしゃいますでしょうか。いやまだ詳細を読んでおりません。ですからですねこういう部分が欠けているという、ね、指摘もまだできませんしですねその詳細を読んだ上で評価しますけれども、まあ、いずれにしろ、もっともっと早くできていなくちゃいけない一つの規制だと思いますね。モータリゼーションの到来というのは分かりきってきたことだし、そういう大きな流れの中でね、大気の汚染というものは当然ねあり得ることだしそれに対してねその法律の規制も含めて国がほとんど不作為できたということはやっぱり反省すべきだと思うし反省の上でまあそういう法律もできたんでしょうけどねそれは完備したものがどうかというのはまだ詳細読んでませんから。はいそれじゃあ、はい、内外タイムズの渡辺と申します。ゴールデンウィーク中にですね大阪のエキスポランドでジェットコースターの死傷事故が起こりました。で都内もですね、おそらく全国で一番遊園地の数が多い、ジェットコースターの数も多いと思われるんですが一つの問題としてですねジェットコースター その検査ということがですね、
車の車検などとは異なってですね、何らあの設けられていなかったということが、事故の原因として、まあ、要因としてですね挙げられているんですが、知事としてですね、行政として今後その都内の遊園地に対してそういうものの、検査について、何らかの資料をしていく方向で、検討されるようなお考えはありますでしょうか。いや、私この問題についてもね、ちょっと詳しくありませんがね、今あれああいうね、その、まあ、ある意味で怖いね、危険とは言わないけど乗り物をね際どく、運行しているそのためのね、なんていうのかな、検査も含めての条件っていうのは法的に決められてないんですか。ええ、あの決められていないということなんですね。ないならやっぱり作るべきだと思うね。それは作ることが今度のね、ああいう痛ましい事件のなんていうか犠牲に応えるもう最低限必要なあの作業だと思いますよ。ないということに聞いて驚いた。全くないの。全くないというかですね、あの遊園地側があの検査を、まあ、自発的に受けていたりですね、うん、もしくは、まあ、今回の事故を受けてあの各遊園地に対してですね、うん、どういう状況にあるのかという調べに入ってですね、今後その何らかのそういう、まあ、検査機関を設けるなりですね、うん、そういう、まあ、許可制というかあの車検制度のようなものですね、車で言えばそういうことが設けられる方向も考えられるんですが、まあこうしている今もですね、各遊園地でその検査などの状況を公表しながら運行が続いていてですね、でまあそれこそ楽しみに遊園地に行っていて命を落とすというような事故ですから、その東京には遊園地もいっぱいある、まあ遊園地というか他の施設も含めてですね、スリリングな乗り物が多いので、それはやっぱり非常に大事なサジェッションで ね、 あのね、そういう、まあ、規律っても設けられてないならね、とは隣にですね、あの条例を作ることも考えましょう。大体人間が作ってね、まあ、非常に、まあ、僕なんか見ると無理してですね、走らせてなんかとんでもないあの重力がある分にある瞬間かかるわけでしょ。だからやっぱりそのどんなに甘美なものを作ってもね、運用運行しだしてから劣化が始まるわけだから、やっぱりそれはね、綿密に点検をする、そのなんかタイムスパンっていうのはね、やっぱり年に1回で済むのか済まない、済まないのか分かりませんけどね、それは聞いて驚きだな。当然そんな法律ってあるべきだと思うね。知事自身はそのジェットコースター等にお乗りになったりとか、まあ、どんどん嫌いな、大嫌いな、死んだ弟は好きだ、だから早死にしたんじゃないかと思うんだけど、あんな怖いものないね。ただ僕一回ね、ある仲間の応援に行った時にね、和州山だったかな、チャチなジェットコースターがあってね、なんか式典だかなんか始まる前にパーティーがあって、水やり片手に乗ってね、ベッドスーツ乗せたらね、掘り出されそうになってね、それからもう二度と乗らないことして、検査やってまして、先に言ってやるよ、なんて書いてあるの、短所検査、ん、一応検査はやってます。東京都の、ええ、ジェットコースター管理してるのは東京サマーランドだけで、あとは区がやってますけども、東京サマーランドについては、あ、年に2回短所検査をやって、定期検査をやっているというふうに聞いています。はい、まあその自発的な検査ですよね。いや、あの短所検査については、あ、東京都で6ヶ月にやりなさいと言って、定期検査を6ヶ月ごとにやりなさいと言って、短所検査をやらせていただきます。まあ、しかしね、その都直営のね、あの道具に限らず、都内にあるそういった娯楽施設について、都全体の管理責任の上でね、あの全部に適用する、まあ、規律、条例などを作るのは、私は必然だと思います。考えます、それは。はい、それじゃあ。